和食一筋で42年間ですね。調理師学校行きながら和食のお店で働いてて、そこからですね、フグのきっかけは30過ぎで独立しましたんで、60です。去年還暦を迎えました。地元の周南市産で、そのは縄で取った天然のトラフグです。これはね、1.67、2キロ前後が一番扱いやすいですね。繊維の質が一番刺身にして食べやすい、美味しいですね。それで、これ、くちばしが危ないんで先に取るんですよね。白子がいいのがいいさで。エラですね、これ。食べれないところと食べれる可食部ですね、分けてます。今日は魚屋さんで働きながらフグをたくさん触らせてもらってで勉強しましたので、もう10匹20匹とかさばいたりしてましたけどね、もっともっとさばいたかもしれないですね。楽しかったですね。今でも楽しいとは思ってますけどね、仕事がね。毒の部分が隠れてるんですけど、この赤いところを取ってます。はい、で一応さばき終わりました。これがくちばしで、これが頭半分に割ったものですね。であと顎のカマのところ、お刺身になる上身の部分で、これがウグイス骨っていうところですね。ウグイスの形してるちょっと小さいですけど白子が入ってました。トウトウミと皮2種類ですね。であとヒレ、不可食部、猛毒の部分で食べれないところですね。特別に処理をしないといけないところですね。一番難しいのは魚の寝かせ方、締め方とか、そのあたりまだ今でも勉強中なんで、いろいろ教えていただけるところは聞きに行ったりとかしてますね。だいたい県内でも2、30店舗は専門店もあったかなと思いますね。フグの上身ってすごい水分を含んでるんですよ。その水分をどの程度バランスよく抜くかっていうのがなかなか難しくてですね、常にフグの状態を毎日確認しながら寝かせてますね。で私はね、この辺はもう思いっきりここも唐揚げにして。これどういった部分を取り除く？これはね、身皮っていう部分ですね。ちょっと硬いですね、この部分ね。お刺身にするにはちょっと筋が
これはねちょっと加熱しないと食べれないところですね、この部分は。これが上身です。これで水分調節しながら4日5日寝かせていきます。水分が抜けて適度な食べやすい柔らかさになって、旨味が増すっていうですね。4月21日8日目のフグですね。これ氷温につけてます。氷水の中に真空した状態。徳山のフグはもうこの沖の周防灘、フグとしては一番いい良質のフグだっていうことなんですけども、1週間寝かせた、天然のトラフグのお刺身です。おすすめはね、塩とわさびで熟成させた分、ポン酢よりも塩とわさびで食べるのが美味しいです。はい。フグの身皮の炙りですね。このお刺身の周りの皮、硬い皮、これ軽く炙って10秒から15秒ぐらい炙っていく。トラフグの唐揚げですね。ポン酢、あとは塩わさびお好きな方で召し上がってください。フグを学ぼうというか、そう思ったきっかけは何なんですか？最初に下関でフグ刺しを食べた時に美味しいのと芸術的な刺身に感動しまして、これをどうしてもやりたいなと思いましてですね。で今もなかなか上達しないんですけども、フグ刺しは一生極めたいなと思ってますけど。いらっしゃいませ。私もよろしくお願いします。よろしくお願いします。生の人、3つ。スイーツする側の皆さん読む前にお願いします。今は旅行が入りそうなんで、木曜とかがありがたいかな。はい。17の火曜、OK です。じゃあ17の火曜日空いてます。じゃあ17を第一希望で。はい。
お待たせしました。よろしくお願いします。今日までが長かった。長かったね。こんな長かった。今回すごい長かった。ありがとうございます。まあでもここに月作る私たちの楽しみですからね。ありがとうございます。買う。セリとイチゴだって。すごいイチゴだったよ。主張してる。ああ、美味しそう。メールでもしてくればよかったね。もうね、ギャルっぽいギャーンっつって。塩とわさび。うわ、わさびが効く。これだけで。これで。出すまで飲んでしまった。飲んでください。めっちゃ美味しい。子供だったらそうでできる。ずっと走るか追っかけるか。プロス強化。地中海。形になって。このままで食感もいいし、なんかミネラルもいいからね。しょっぱくないもんね。トルコの下。キプロス。キプロス。島ですね。島ですね。島で、あ、島なの？それも出る。いや、キプロスの人が見ちょるかもしれん。わしらの塩を日本で使ってるよ。あ、はい。はい。せーの、ごよん。どれあんねん。新人。これがこれがでいい。コガライトの備長炭っていう硬さが違う。その方がねバチバチならんから。弾くからね。よくない。皆さんでいただいてください。すごい素手でやってる。どうやって持って帰る？はいよ、ポケット入れて帰るよ。いただいてね。熱いぞ。熱いよ。熱いぞ。熱いよって言ってかわいそうに。旦那の土産にして。やばいこれ。塩加減すごいバッチリ。まだ今度髪の毛薄いけど。ね、今こう太いけど。あれすごいよね。だって福川のとこにあるじゃんね。言われた。生子？ジャニーズ。生子じゃないよね。生子。あれと思ってます。生子。自家製だから石原軍団。大きな石原。お寿司も食べたの。ラーメン3杯食べた。増減はしますよ。つぼみになって初めて食べた。食べてみて大丈夫だから。酒が飲みたいかもわからないけど我慢してね。美味しいやろ。めちゃくちゃ美味しいです。美味しいやろ。飲みな。作ったらうまいんじゃない。あ、これもですか。うなぎですよ。鍋もすごい。鍋がすごいし。次は来年2月は金柑。はい。何これ？ありがとうございます。おかわりいっぱいずつあるんで。これわさびわさびがあります。わさび。3杯目。わんぱく。カズちゃんわんぱく。でも気持ちわかる。すごいだろ。私も昨日からダイエットなのに。ダイエットからダイエットなのに。こちらのお店にいつぐらいから通ってます20年前。 20年前よね。ここできた時。まあちょっと
うちの棚はコロナの時だけ200回目コロナの時だけ来なかった。200回目ですね。200回目すごい200回も年取ったんだその頃は釣りだけが好きだったけど。釣り仲間や野球と釣りでね。まあでも30年40年でいきましょう。50年と。つながりができることが一番かな、ここはと思ってきてます。あとは推しがおることかな。私の推しがね、推しが今日入籍したんですけど、私の推しがいるんで、やっぱ会いに来るという会える推しです。席売れましたが今日、嫁さんも推しです。またね。来月お願いしますまた来月よろしくお願いします。ありがとうございますごちそうさまでしたこちらありがとうございますごちそうさまですお客さんが感動してくれたり喜んでくれるのが一番モチベーションですかね。割烹料理をやってますけど、あんまり堅苦しくない店でお客さんと楽しくワイワイやりながら、料理もいろいろチャレンジさせてもらって毎日おかげさまで過ごさせていただいています自分はできる限りはずっとこの仕事を続けていきたいんで、動かなくなるまではやりたいですね。立てる間は